とはトロあブヒへくしゃみです。のために起きて配信終わってすごいあってなったね。ハマったね。寝なかった。くしゃみ出そう。くしゃみ出そうになった。予防接種受けた。はい。12位そうさん。音がうるさいって言われるけん。この。でもシール関係なかった。やばいやばい、めっちゃ。そうなんくしゃみですな。